昔々たのきゅうという名の男がありましたそうな。このたのきゅう芝居の役者でしたが、旅の一座に加わって旅から旅の旅暮らしをしておりました。ところがある時、国のおっかさんが病気だという手紙を受け取り、母親思いのたのきゅうは何をさておき急いで国のおっかさんのところへ帰ることになりました。たのきゅうはスタコラさっさとできるだけ歩を早めて歩き続けました。やれやれ、一息入れたたのきゅう。おっかさんのことが気になると見え、国から届いた手紙を取り出し、おか、泣けるね。こうやってやってきましたふもとの茶屋。でもその頃には日は山に傾いて、あたりはそろそろ夜の気配。ばあさん、茶一杯くれ。あいよ。これから山を越えなさるんか。先を急ぐでな。それはやめれ、夜はいかん。なして夜はいかんのじゃ。こんな大きな上ばみじゃ、蛇じゃ、オロチじゃ、そいつが人間をパクリじゃ。上ばみじゃ。この辺のものは夜はおっかながって誰一人通らんことになっとるよ。俺は先急ぐんじゃ。やめれ。悪いことは言わん、明日にしやせ。待て、嘘じゃねえよ。え、おめえさんは止めたかろうが、俺はおめえさんの宿賃の方がよっぽど恐ろしいわい。バカもん、宿賃どころか命取られるぞ。止めてくれるぜ。とかっこよく振り切って歩き出したものの、暗い月影、寂しい山道。その時、怪しい風がざわざわざわ。何の怖くないったら怖くない。怖い。いやー、やっぱり怖い。おや、袋だったか。ふう、怖くないったら怖くない。うん、怖いと思うから怖いのだ。上ばみなんか怖くない、上ばみなんか怖くない。その時、目の前に、助けてくれ、おっかさん。何者じゃ。たたたたた。あんだ。たのたのきゅう。たぬき。たのたのきゅう。ああ、たぬきか。大男はたのきゅうとたぬきと聞き違えたのでした。よう化けたもんだは。違いますから、あのたのきゅう。たぬきじゃろう、よう分かっとる。この男、耳が遠くて目が近い。これタヌキ。え、今度は女に化けてみんか。わしゃ久しく人間の女子見とらんので見とうなった。女子に化けてみせるや。へえ、女、おらが。でもそんな、こりゃ早くせんかい。はは、はいはい。その時はっと思いついた。少々待ってください。はよせよ。じろじろ見てられちゃやりにくいな。あの旦那、そのお化けの間ちっこら後ろ向いててくれやし。なんでや。いや、その俺恥ずかしいの。ほう、タヌキは化けるとき恥ずかしいかの。そんならこれでいいかの。まだかタヌキ。もういいだよ。いや、できた。なんでババアじゃの。わしゃ、そのもうちょっと若い女子がいいんじゃが。やっ
ぱり。ほんじゃ旦那すみませんが、もう一度後ろを向いてて。うん、そう。はい、お待ちどうさま。え、お見事、今度は芝居まで始めました。僕恥ずかしい。あんた、うえ、いい男ね。うん、嫌いなの、意地悪。さすが田之丘は役者でした。大男もすっかり騙されて。ギャハハハ、ひよ。はあ、なんだ、もうなごはおしめえかの。いや、しかしさすが狸じゃの。実はわしも化けとるんじゃよ。へえ、これ狸、わしの正体見せてやろうかい。正体ってまさか。わしの正体は、へえ、うん、こりゃタヌキしっかりせえ、本に性のないやっちゃ。この上ばみ、姿に似合わずなかなか親切でした。うわぁ、上ばみ、うぅ。心配するな、わしゃ人間なら人の身じゃが、わしゃタヌキは嫌い、臭くてよくわん。そうそう、タヌキ、おらタヌキ、確かにタヌキ、どこまで行っても。キャッ、その時タバコを見て上ばみが驚いた。これタバコでやんすが。ギヤ、やめて、わしタバコが苦手じゃ。やめてやめてやめて、わしはタバコの煙を嗅ぐとフラフラになって死んじゃいそう。やめて。はは、タバコが苦手。へえ、タバコがね。もう大丈夫かタヌキ。へえ、もう大丈夫。人間には言うなよ。へいへい、もちろん言いませんとも、タバコが苦手だなんて。人間にだけは言わないでくれよな。へへへへ、俺が人間にこのことを言ったら旦那はどうします？そしたらお前を締め上げて骨をぶち折ってくれるわい。旦那、俺をいじめるには締め上げるよりももっといい方法がありますが。なんじゃそりゃ。誰にも言っちゃいけませんよ、俺の大の苦手は。うん、お金。お金？あの小判見ると苦しくて苦しくて。なの、タヌキの苦手は小判か。誰にも内緒ですよ。言っちゃダメですよ。わしのも内緒だぞ。これはいいことを聞いたとばかり、上ばみと別れたタヌキは大急ぎで山を降りました。そして麓の村の人たちに上ばみ退治の方法を教えました。日頃から上ばみに苦しめられている村人たち、早速タバコをふかして山を登っていきました。うわ、まだまだこっちからもぷかぷかどんどん、さすがの上ばみもふらふらになってしまいました。でもまだまだ村の母ちゃんたちもぷかぷかどんどん、そして子供もぷかぷかどんどん。このガキは10年早いよ。とにかくもう上ばみはメロメロです。でもそこは上ばみ、己たぬきのやつ人間にばらしたな、くそっと。最後の力を振り絞ると、麓めがけて一気に駆け下りていきました。一方タヌキは上ばみを今や遅しと待ち構えています。まだかな。は、来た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 、この道じゃな。やい、タヌキ出てこい、卑怯者。天窓が開いてるよ。なぬ、天窓だと。そうか、いたな、タヌキ。よくもわしの苦手を人間にばらしたな。これでも食らえ。やー、
パンだ。もっと欲しい。苦しい小判はやめて。苦しいか。たぬきめ、もっと小判を出してやるわ。ありがてぃ。ざまみろ。これで思い知ったか。苦しい。嬉しい。